皆さんこんにちは、報徳学院学習ブログのとしです。今日は東洋高校の学校説明会のお知らせです。沼津市にあります東洋高校の学校説明会、これが開催されます。日時は6月3日の土曜日で、午前の部、午後の部、2つに分かれています。午前の部は11時から12時、午後の部は13時から14時になっています。60組限定で事前の申し込みが必要です。申し込みは東洋高校のホームページの方からできますので、そちらからお願いしますとのことでした。東洋高校の結構人気のある学校なので、コースを6つ、紹介しておきます。留学進学コース、国際進学コース、そして英数進学コース、特別進学コースの S クラス、特別進学コース、そして普通コース、この6つに分かれていて、特に人気があるのは上の2つ、留学進学コースと国際進学コースになっています。今回は東洋高校の学校説明会のお知らせをしました。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。